どうも、和高いです。今回、Amazon プライム感謝祭を通じて、ポイント還元が期待できるということで、価格はいつもと同じだったんだけど、ブランクチュールさんから、ルーズリーフバインダー買いました。今は袋に入ってます。一般的には、商品っていうのは透明なプラスチックの袋に入ってたりだとか、すごく高級そうな化粧箱、もしくは、デカデカとしたパッケージの箱の中にすごい高級なウレタン素材のスポンジが入っていて、そこに丁寧に包まれているってことは多々ありますよね。ハンドメイド品なのですごい味わい深い包装してあります。今まではコンパス製のこういうルーズリーフバインダー使ってたんですが、経年劣化だともカールしていく、でこれが非常に読みづらくしていく要因ではあるんですが、軽くてそれで使ってたんですね。でカールしてるとどんどんページがめくりづらくなっていくわ。私は要点まとめ読み上げている読書動画をアップロードしているので、これだけカールしていると平面上で読みづらくなっていく。どんどんカールしていて平面が斜面になっていくってことですね。これがイレイレさせている原因でして、で、ルーズリーフバインダーを購入しよう、新しく買おうと思ったんですけど、正直プラスチックをいくら買っていてもゴミが増えるだけなんですよ。なのでこういう革製のやつを選びました。大手メーカーにはマルマンっていう会社もあるんですけど、マルマンは大手でね、ただ大手だけど3万2000円ぐらいしたかな。でこっちが2万900円、お得であるんだけど、ただ私はデザインとかでも見てたりして、まずここのこういう風に引っ掛けて固定する、閉じるときに固定するタイプのものがないっていうのが一番良かったのと、逆に私にとってはありがた迷惑だったっていうことですね。でカラーも6種類のうち、私は6種類の中から1位赤、2位黒って感じで見てました。マルマンは2種類だけですよね。とても地味です。まあ、高級感はあるかもしれませんけど。で開ける閉じるは、こうやって、開けて、こうやって閉じる。こっち側にはつまみがあって、こんな感じ。で、こんな感じで開けて、こんな感じで閉じると。で重すぎず軽すぎずっていう感じかな。プラスチック製だとここ痛いんですよ。2時間3時間私は何回も繰り返し読み上げて撮影してってるので、この丸みありがたくって、この質感は正直革製じゃないと再現できないですね。今度からはこれを使って要点まとめ読み上げを取っていこうと思っています。日常生活やビジネスにおいてはおそらくこちらよりも丸まんの方がいいのかもしれませんけど、私はこちらの方がデザインも好みですので、今後とも使っていこうと思っています。参考になりましたらグッドボタンお願いいたします。それでチャンネル登録者が1人増えるだけでも助かります。登録お願いします。それでは。